です。誰のやつだっけ？多分違います、それは。なんだっけな、ラスボス武器と、あとなんかもう一種類はなんかありましたけどね。琥珀主モーかな、琥珀主モーの、武器の名前とかが、ちょっと入ってますね。日本神話関連の名前がね。毒武器は確か違ったと思います。いラスボス武器は両方とも右側とね、左側と2種類ありますけど、あれ両方ともまあ日本神話関連のこう武器の名前になってまして、で大体対になってるんですよ。結構ね、マニアックな名前がね、なるほどです。そう、久々になんか和風チャンネルっぽい話になってるな。あれ基本対になってるんですよ。例えばそのカラクリ島だったらアメノハバリという武器と、あれが右側の左側のページの武器で、右側のやつは、なんだっけな、名前なんだっけ、アメノハバリじゃなくて、ちょっと違う名前なんですけど、対になってるんですよ、あれほぼ。同じ、名称のやつの読み方違いとか、あるいはまあ、近いね、日本神話関連の、名前とかっていうのは使われてるみたいな、そういう感じなんですね。ただね、相当ね、マニアックな、神様の名前とか、そういう、まあ、日本神話上のこう、出てくる、神具の名前とかが使われてるんで、なかなか、分かりづらいと思いますね。まあ、名前、有名なのは何だろうな。雨の幅切りとかはね、あれなんか、野立だったかな。野立の武器が、雨の幅切りっていうなんですけど、あれが一番有名ぐらいじゃないかなと思うんだけどね。多分、日本神話の出てくる、こう、神剣、ソードで1位、2位を争う、こう、有名なやつが、草薙の剣と、それから、まあ、雨の幅切りくらいかなと思うんですよね。まあ、草薙の剣は、まあ、みんな知ってますよね、名前ぐらいはね。あれは、まあ、別名を、こう、天の村雲の剣って言うんですけど。こんばんは。はい、ハチさん、どうも、こんばんは。雨の幅切りの方が、そっちさっき自分ちょっと間違えちゃったけど、雨の幅切りの方が、スサノオが、使ってたやつですね。竹見の方って、諏訪の神様でしたっけ？諏訪の神だっけな、ちょっとごめんなさい、それ忘れちゃったな。あれはまあ、雷神と火の神様と、か、そのこう、混ぜこぜの、あれですね、竹見の方はね。あ、ちげえか。あれは、竹見中田はあれか。違う、嘘。できました。はい、できました。次。あれは、国つかみか。竹見和司じゃないの。竹見中田はね。竹見中田と竹見和司っていう、あれで、右側と左側にラインナップされてる場合もあるんですよね。あれもまあ一応、対になってるっていうか、対決した神様なんでね。竹見和司と竹見中田でね。それでこう左側と右側で名前が分かれてるんですよ。次のあれ何になります？雨の大幅りと、あ、いつの幅りか。そうそう、これは別名なんですよね。雨の坂王国金剛宝章。有名なのは何だろうな。ヤフネククの地、野槌のかな。竹見中田、竹見勝、竹見中田、これか。次のですね。次
次なんでしょうね。次はね、あ、これか。あ、違う、これじゃない、傘か。あ、次もハテナですか。あ、わかった。じゃあ、そのまま、白黒か。そうそうそう。ヒントリ、タヌキでマトイズですかダブルね。まといですね。ってことは。まあ、でも結局なんかさっきのやつどうせ、白まといも黒まといも戦ってなかったんでね。そのままやっちゃってもよかったですけどね。姫登坂じゃないって。はい、じゃあとりあえず白まといからいきます。狩りの時間だ。野立の武器の、左っかのやつが、雨の幅切りっていうね、剣の名前がついてるんですが、あれがまあ一番有名じゃないかな。あれ、スサノオノミコトが大和大王子退治した時に使った剣なんで。それでこう歯が欠けちゃったんですよ。っていうその神話の話になっててね。で、それでこう、ヤマタノオロチ倒して、で、ヤマタノオロチのこう尻尾からできたドロップアイテムがね、まあゲーム風に言うとね、ドロップアイテムみたいな、尻尾から出てきたドロップアイテムが、天野村雲の剣なんですよね。それでこの、天野村雲の剣は、天上世界に献上されて、で、その後またこう、地上に降りてきて、で、三種の神器になってるんですよ。ウルトラレア。UR みたいなね。なんだか、尻尾に、なんで尻尾に剣が入ってるのかわかんないけど。で、これは尻尾にこう当たって、で、雨の幅切りって、それでこう、剣が欠けちゃったんですよ。確かね、国語かなんかだか、なんだかだか、一応ありますよね。雨の幅切りってね。あ、で、まあ、歯が欠けてるんですけど、神話上のこの話としては、尻尾の入ってた、天野村雲剣に当たっちゃって、それでこう歯が欠けちゃったんですよ。っていう話です。で、スサノオがまあ、ドロップアイテムとしてゲッチュしたんで、それをまあ、天上世界のアマテラスに献上して、で、しばらく天上世界のアマテラスのところにあったんですけど、その後アマテラスのお孫さんの、ニイギノミコトっていう神様がいて、その神様が地上世界を降りてきて、最終的にまあ、そこで地上世界統治する形になるんですけど、その時にまあ、一緒になんかこう、地上世界に降りてきたっていうふうに言われてますね。天野村雲の剣ですよ。で、それがこう、神の末裔である、皇族に継承されていくんで。で、ヤマトタケルノミコトが、時に持ってて、これで、草切って、火から逃れたんでね、そこでこう、草薙の剣っていう、こう、別名がついたんですよね。っていう武器なんでね、まあ、雨の幅切りとかはだいぶ有名ですね。大体普通の人だから雨の幅切りと、まあ、天野村雲の剣で覚えてるかね、草薙の剣で覚えてるかどっちかは分かんないですけど、どっちか、それぐらいじゃないかな、大体ね。と思いますけどね。他の、やつとかはなかなかこう、名前分かんないんじゃないかな。例えば傘だったらね、傘だったかな、雨の逆鉾ってやつですけど、あれなんかこう、最初、イザナギとイザナミがこう、
国づくりやった時にこう、なんかこう、ねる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 みたいな感じでこう、混沌をかき回して、それでこう、世界を作っていくんですけど、そのかき混ぜる棒です。そのこう、神話上のアイテムが、雨の逆鉾って言うんですけど、それがラスボス武器の左側だったかな。で、右側の方が金剛宝書っていう名前になってるんですけど、それは雨の逆鉾と一緒なんですよ。言い方が違うだけで。確かなんかこう、後の時代にこう、仏教とね、混同して、神道と仏教が混同してたんで。例え方寝る寝る寝る寝の棒みたいなね。寝れば寝るほどですよ。その感じでこう、混沌なんかかき混ぜてって、それでこう、世界っていうか、地上世界とか作っていくんですよ、これ。で最初こうポチョッとこう一滴落ちて、それがなんかこう、最初の淡路島になってとかね、あるんですけど、それで、その後にこう、でっかい島を作って、でっかい島だったかな、なんかを作って。で、それ地上世界の足穴中津くん。翼と宝珠が2つずつないですね。了解でーす。だからこう、日本列島を作った、アイテムですよ。まあ、神話の世界だと、芦屋中津国って言いますよね。あれが一応神話のつながりとしては日本列島になってくるということなんでね。